はい、佐山です。高崎市倉淵町の、水沼公園に来ております。今日は、2021年の7月22日ですね。今朝8時を迎えようというところです。僕の後ろでこうやって今準備がされておりますけれども、はい、倉淵トレイルですね、第2回になりますが、私1回目も司会をさせていただいて MC させていただいて、で今日の2回目も、はい、こちらにお邪魔をしております。これから5キロかける4周の20キロの、レースが行われるというですね。でこの倉淵トレイルランはですね、なんだろう、参加費も非常にお安くですね、でその参加費以上のこうお土産がもらえるというですね、なんとも良心的な、本当に募集開始してからすぐ枠が埋まってしまうようなイベントにもう2回目にしてなっておりますけれども、群馬が誇るトレイルランナーですね、はい、白川優斗さんが、主催をしている大会です。後で白川さんのインタビューとかもお送りしたいなと思いますし、私佐山ね、群馬で頑張る、スポーツ選手、スポーツプレイヤーと一緒にですね、こう横のつながりを生かして応援していきたいなと思っておりますので、ぜひ皆さんも注目をして応援していただけたら嬉しいなと思います。これから MC をやりますので、ぜひご期待ください。わさあ、ということで、コンテックスさんが今日は来ておりまして、コンテックスのチャンさんにお話聞きたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。いろいろあるんですね、本当にね、種類ね。いろんなところに。そう、僕ね、初めてそのテーピングについて何にも分かってないところがあって、やっぱ全然貼ると違いますよね。違いますね。全く違うと思います。なるほど。はいはい、効果的には、やっぱりこう、その予防に、怪我の予防になったりとか、強度を高めたりとか、はい、そういう感じになるんですか？そうですね、どこに貼るかにもよると思うんですけれども、基本筋肉の疲労を軽減してくれるような貼り方ですね。予防的な貼り方ですね。あとは、関節とか、はい、それは怪我した時に使うこともできるので、両方使い分けることはできるんですけど、基本は前もって、怪我しないように、そうですよね、予防のためにこう貼っていただく。結構膝とか、その足首っていうところは、僕も結構こうイメージが湧きやすいかなと思うんですけど、足裏まであるんですね。足裏はめちゃくちゃいいですね。足裏は貼ってみた方が分かりやすいと思います。なるほど。いいんですか？一日近い。はい。じゃあ早速どうぞ。これは貼ってみないと分からない感じに。はい。じゃあ片足ずつ行きます。片足ずつ。いいんですか？いいです。すいません、すいません。ここは開けてみると、はい、このように右左になる。あ、すごい。はい、はい、はい。で、R と書いてあるのが右。L と書いてあるのが左ですね。はい、はい。じゃあ、右足から行きます。右足から、はい。もう番号も全部振ってあるので、番号通りに。なるほど、はい。剥がしながら貼っていきます。あ、すごい。はい、で、一番剥がして、ちょっと貼っていただいて。あ、すごい。はい。この氷柄がまだ3段目にもあるんですよ。すごい氷柄の、はい、感じになっております。はい、じゃあちょっとごめんなさいね。はい、大丈夫です。指を出してちょっと強めにいきます。はい、はい。あとできればちょっと汗をかく前に貼った方が、はい、剥がれにくくなるので。これ実は外反母趾とかにも結構有効で。はあ、なるほど。これを強く引っ張ると指がこう開いてくるんです。はあ。あ、すごい。ちょっと感じました。ちょっと感じました。感じましたよね。そうなんです。あ、はい、ね、こうね、ちょっとね、突っ張った感じがありますね。あ、すごい、すごい、すごい。あ、これ楽かもしれない。はい、そうなんです。
こういう感じで。本当はちょっと靴下を履いた方が気持ちするんですけど、はい、今日これで。あ、はい。すごいなぁ。じゃあこれで、そう、足をかくとどうしてもここがちょっとずれちゃうんです。はいはいはい。ちょっと取れるかな。はい。こんな感じで。完全にもう表になっちゃいました。ここちょっと汗かいてらっしゃるので、ごめんなさい。はいはい、ちょっとここが、テープが下の方に引っ張られてるんですけど。あ、すごい。はい、でも本当、はい、あ、これ楽ですね。はい。これ、あの、サンダル履いて。サンダル履いて、歩いてみてください。右足、左足、全く違うと思います。これ、チャンさん、これ笑いますね。全然違うわ。右足、左足。うん。あ、これね、貼ってみたら本当わかりますけど、貼ってみるとわかります。うん。疲れない。そうです。うん、楽ですね。疲れた時も、貼るとこう、リカバリーがめちゃくちゃ早い。貼った瞬間に、軽いって感じ。あ、やっぱ、道具って大事ですね。ですね。あ、すごい。はい、ちょっと俺、せっかくなんで、せっかくなんで、左も、はい。はい、もちろん、もちろん。じゃあ足裏っていうものを出してるメーカーは基本ないですね。そうですよね。はい、いや、足裏は珍しいなと思って。ね、え、どういうこと、はい、その、やっぱり膝とか、はい、ね、こう、そうですね、関節系のところは、はい、なんかイメージが湧くんですけど。はい、そうですね。あと、こういった柄物系。はいはい。テープも、モンテックスが初めてなんですよ。そうですよね。これはなんか、女性の方とかがすごい、なんか、おしゃれな感じでも。おしゃれですね。そうですよね。はい、このヒョウ柄が使いこなせる方って本当におしゃれだと思いますね。うんうんうん、うん、でもこんな感じです。はい。すごーい。ちょっと、はい、もし違和感があったら、ちょっと、はい。剥がしていただいて全然問題ない。あ、大丈夫です、大丈夫です。いやー、すごい。これ本当に楽だな。そうなんです。あ、全然違う。足裏が全然違うんです。足裏と、あと、結構アキレス腱が、すごい楽。はい、そう、あ、おっしゃる通りです。本当そうなんです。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 こう繋がってるので。そうですよね。このかかとの下の部分からアキレス腱のところが、はい、なんか普段こう歩いてたりとかすると、はいはい、疲れて痛くなってくるじゃないですか。だけどこれ貼るとこれ今すごい楽ですもんね。そうなんです、そうなんです。足裏に貼るとそこまで楽になるんです。あちょっと皆さん、モンテックスさんのぜひテーピング、はい、本当これいいっすよ。ぜひ使ってみてください。ぜひよろしくお願いします。チャンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。八千代さんは2周目を終わったところですか。終わりました。あガチャさん行ってらっしゃい。3週目、次が最初ね。ちょっとあそれ応援してから。あいいですね。やっぱ結構辛いですよね。うん、走らされちゃって、うん、ちょっと遅いかな。11時半ぐらいにちょっとでもかっこいい。やっぱこう身近でこうガチオさんが走ってるとこ見るのかっこいいから、ちょっと俺も走れるようにちょっと頑張ります。まだ全然ひよっこですけど。いやいや、そんな関係ないですけど。いややりましょう、やりましょう。はい、ということで、このクラムチトレイルを主催していますラングリーの白川優斗さんです。イエーイ。こんにちは。こんにちは。超仲良しになっちゃいました。ありがとうございます。盛り上げありがとうございます。いやでも2回目この暑い中で大変だったよね。そうですね、皆さん頑張りました。頑張りました。はい、はい、でも本当にこうなんて言ったらいいのかな、その参加費以上の参加賞が得られるっていう超良心的な大会なんですけど、はい、なんかやってて大丈夫？俺なんか白川くんが心配になるわ、はい、赤字か黒字か、ね、赤字か黒字か、ね、そこもトントンプラマイゼロで、うん、やってる大丈夫、あ素晴らしい。でこうやってでもトレイルランのなんか魅力とか、はい、うん、そういうところをこういう大会通じてなんかこう発信してくれてるなっていう感じがするんで、うん、もうあれだもんね、クラブ地に人を呼びたいっていう、それが一番最初にあったんだもんね、はい、そうそう、いいコースはあるけどちょっと遠いんですよ高崎の、うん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 、1時間近くかかっちゃうんですよね。そうだね、うん、わざわざだけどいいところあるよっていう。うんうん。で、僕ら自分は浜川に住んでるし、はい、でラングリーは石原？
そう、ジムは石原にあります。そうだよね。あの、農二のちょっと下のあたりになるんですけど、そうそう、あのあたりにあるんで、で、ちょっと低酸素ジムもぜひ、ちょっと PR してくださいよ。あ、そうですね。はい。農大二高の坂を降りたところで、うん、高地トレーニングができる、低酸素ジム。はい。群馬でたった一つの。いいね。ラングリー。うん。ありますんで、ぜひ、あの、なんだそれはと思ったらね。そうですね。ちょっと、走ってほしい。はい。軽くだけ説明すると、はい、要は酸素をちょっと薄くした状態を作った部屋とかで走るってことですよね。うん、そうそう。うん。高地トレーニングって、マラソン選手がやる映像をね、はい、多くの人が見てると思うんですけど、あれが平地の部屋の中でできると。そうですよね。はい。で、あの、J リーガーとか、あの、陸上選手とか、そういう方も利用してるっていうことなんで。そうなんです。はい。ぜひ、皆さんも、ちょっと、こう、心肺機能を高めたいとか、走るのが今よりもちょっと楽になりたいとか、今は走ってないけれども、今後ちょっと、体のことを考えてランニング始めたいとか、うん、そういう方は、ぜひぜひ、白川さんにご相談いただければ、はい。はい、僕経由でもいいです。僕に話してくれれば、あの、白川さんにこう、うん、通すんで、はい、あの、どちらでも大丈夫なんで、ぜひ、あの、皆さんも遊びに来てください。あと、クラブチトレイルランも、ぜひよかったら参加してみてください。はい。はい、白川優斗さんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。インカメが死んじゃったらさ、こういう感じで、ね、今こういう感じ、今こう、あの、打ち合いですよ。はい、あ、こっち撮ってんの？そう。高大くんを撮っちゃった感じで、あ、綺麗ですね。今これ撮りながらやってんだよね。これ撮ってます。あの、そう、高大くんが後ろで、ベースランニングの高大くんが撮ってる中でも俺も撮ってて、で、二人で同じ絵を今撮ってる感じになってるんで、そうですね、これがベイランさんの YouTube でカットされなければ、うん、同じような映像が流れるっていう感じですね。謎の映像ですね。謎ですよ。謎のコラボになってるけど、大丈夫。でもあの、あ、今日もありがとうございました。ありがとうございました。ね、あの、え、2週、目で引っかかった。そうですね。やっぱり3週目に残り2分間に合わなかった。うん、いやでも2分でだんだんさ、今日だって暑いからコンディション的にはやばい日じゃない？そうですね。でそれでそこまでいけたらだんだんレベルは上がってるんじゃないかなって。上がってるとは思うんですけど、うん、やっぱりちょっとね残念すぎますね。いや残念かな。泣きそうなんですけど。でも今一人生き残ってるでしょ？そう、一人、あの、トミーが生き残ってるんで。はい、はい、はい。トミーのお父さんも。トミーのお父さんも生き残ってる。今日ゲストなんですけど。あ、生き残ってる。すごい。親子ともどもゴールしてほしいなと。そうだね。思いますけどね。ちょっと、あ、じゃあ、俺それ放送楽しみにしとくわ。アップロードされたらお父さん見られるってことだ、ね、あ、そうそうそう。もう爆笑。それ面白い。あの、これからも、あの、ぜひ、はい、ワンズボイスチャンネルも、あの、はい、ベースランニングも一緒にね、なんか、はい、コラボしたりとか、ね、なんかできたら嬉しいなと思います。いや本当に本当に、なんか、うん、なんか佐山さんのそのいつもねやってらっしゃる、はいはいはい、その実況の部屋とかに行ってみたいですよね。あ、ぜひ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 、そうそうそう、なんか生配信とかもやってるんで。あ、そうですよね、生配信もいろいろね組めたらなんかそこにこう突撃で出ちゃうとか、そうですね、なんか、うん、そんなのも考えていきたいなと思うので、よろしくお願いします。ぜひこれからもよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お互い千人頑張るぞ。あれだけで。あ、こんにちは。今日も来ていただいてます。スラックレイルズのこちらの、はい、紹介ということで。はい、いやでも。これすごいっすよね。僕何回かやらせてもらってますけど。はい、だ前回より、使い方はちょっとアップデートして、さらに。はい。これ、でも開発もしてるんですもんね。そうです。開発もやってますね。はい、どこからなんかヒント得たかとかってなんか聞いてもいいっすね。あ、いいですよ。もともとは、あの、スラックラインっていう、はい、あの、綱渡りのスポーツがあるんですけど、はいはいはい、はい。それをちょっとやってまして、はいはいはい、それは、木と木の間に張ったりとか、はいまあ、結構準備とかも大変だし、はい、あと高さも出るんで、はい。まあ、なんだよね、難易度とか、危険っていうかね、確かに。それもやっぱ隣り合わせなんですけど、うんうん、まあ、なかなか練習を手軽にするものがなくて、はいはいはい、はい。ご自宅でいつでもどこでも誰でも、うん、まあ、みんなできるようなものっていうことで開発したのがこのスラックレイズ。あ、すごいなぁ、はい。このね、本当に今ちょっと見えるかな、こんな感じで、
今下に並んでますけど、この2本のレールがあるじゃないですか。これを踏み踏みしたりとか、まあ、あとはいろいろこう使い方はありますけど、そうですね。はい。こういうバランスを取ったりですとかね。はい。で、こういうことをやっていくことによって、体幹が鍛えられたりとか、はい、あの姿勢が良くなったりしますね。はい。このスラックレールというものが、はい。結構柔らかくて、ふにゃふにゃなんですけど、潰れるんですけど、潰れ切らずにぐにょぐにょ動くんですよ。はいはい。ちょっとそういうのを計算しながら作ってるんですけど、これが、その、乗ると体が自然にバランスを取りに行く。ただ、実はそんな単純なことなんです。でも今日常生活では硬い床とか平らなところで生活してるんで、その元々備わった人間の機能を使ってないんで、それをこれは乗ると自然と、まあ、例えば今日のトレランですから山道、いろんな不整地を走ってるようなことにつながるんで、足裏からしっかり使いながらちゃんと立とうぜっていうのを、まあ、反強制的にやらせる道具です。でもそれをやるだけで、おのずと姿勢が良くないと姿勢、ね、倒れちゃうんで、うん、そういう体が作っていけるっていう、はいはい、ものでございます。あの、開会式の時に、はい、もうそんな話ちょっとしたんですけど、はいはい、これトレランとかやってる方はもちろんのこと、我々のその声を使う人間からしても、ね、はいはい、やっぱりこう姿勢が良くなったりとかするの で、ね、はい、声の出とか変わりますね、うん、あの発声法とか、はい、あの発声の強さとかがなんかすごくこう変わってくるね、イメージはありました。あの実際にちょっとミュージカル出ていらっしゃる方とかもやってもらったんですけど、うん、はい、乗った瞬間からまあ。いやもう足裏からです、あのお腹、うん、まあ、体幹とかあのあたり力がぐっと入るんですよ、うん、そうするとおのずと姿勢も立って、うん、まあ、姿勢が良くなると呼吸もしやすくなって、ね、まあ、お腹が力入りますからこう、ね、声を出すと腹圧かけれるのと、はい、あと胸張っての呼吸がしっかりできると軌道も姿勢が良くなるから軌道の確保ができるので、うん、声めっちゃ出しやすいはずです。そうですよね、はい、あのぜひ詳細欄にあのこちらの、はい、URL とかあのホームページのね、はい、あの貼っておきたいと思いますんで、はい、ぜひあの気になるという方はアクセスしてみてください。ありがとうございます。ありがとうございます。全コンビニすると5280円なんですけど5000円です。わあということで、今日もいらっしゃっていただいてます、はい、ピースツリーさんです。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。普段はあの高崎の駅なんですよね。そう、駅でやってますね。あ、はい、あの僕があの浜川に住んでて会社が緑町なんで、うん、そうですよね。そうなんですよ。なので、はい、あのちょっと近いので、皆さんもぜひね遊びにいらっしゃっていただきたいなと思いますけれども、はいはい、本当にいろんなものありますね。服から帽子からなんかそういう、靴もやってますし、そうですね。あの例えばトレイルランニングをこれから始めたいよとか、はい、そういう初心者の方も、はい、ピースリーさんに行って、はい、でちょっとご相談申し上げて、ぜひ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 。ですからうちはあの言い方するんですけど、僕個人的に白川さんとも長くさせてもらってて、ね、もうプロに近い方にも対応もできますし、うん、逆に今日もうちのメンバーが、はい、お客さんも含めて5人ぐらいで走ってるんですけど、うん、今日ね初めてトレラン出る子が今これから完走するんですけどいらっしゃるんですよ。すごい。あ、で4周目行ったんですか。そうなんです。その子とかも結局だからそうやってトレーニングみんなで週1回したりとか、うこういうギアがいいよっていうような形にして、初心者からもう上級者の方まで対応できるようにいい、ね、商品ラインナップ揃ってますんで、うん、群馬山が多いんでね。確かに確かに。せっかくだったら走った方がいいと思うんで。で景色とかそういうね、景観も道もいいところあるし、うん、そうですね。で、あの一つ思ったのは、はい、やりたいんだけど、うん、なかなかでも自分一人だと、はい、とかっていう方もいらっしゃると思うんですよ。うん、そうですね。はいはいはい、でもそういう時も、うん、いやちょっと実は始めたくてっていうことを、はい、例えば若い女性がいたりしたら、うん、はい、今回もあのメンバーの中にこう若い女性の方いらっしゃるとか、うん、そうですね、うん、はい、ですからあのコースもお教えしますし、ね、この時期だとどこが涼しくて、うん、どこが割とそのグッタンとかトレイルの状況が良くてみたいな、うん、そんなこともいろんなお客さんから情報入ってくるんで、それをお客さんにお伝えすることもできますから。
から、やっぱりね、なかなか今インターネットでポチポチ買えちゃうと思うんですけど、やっぱり一応僕らプロだと自負してるので、情報も集まりますから、はい、いろいろそういう情報を聞きに来ていただくだけでも全然結構ですんで。でもね、はい、そうやってね、直接こうお話ができると絶対安心すると思うんで、はい、うん、そうですね、無駄がないんですよ、うん、確かに、そう、結局ね、買ったけど扱えなかったっていうのもったいないんで、ね、ですからできるだけやっぱりさっき言った通りね、だったら、ね、はい、最初はここからね、話して、最初は本当にウェアなんかどうでもいいよって、靴と靴下だけしっかりした方がいいよって、ね、はいはい、この時期なんかだと変な話ですけど、今日も白川さん一生懸命言ってましたけど、おい、りょうちゃん疲れあのやっぱり、ね、ドリンク、お水が大事なんで、そうね、お水を持ってくる、その容器だったりとか、うん、ボトルだったりとか、うん、そう、はい、そういうものだったりとか、そういったことをね、結局最初はやっぱり聞いた方がいいと思うので、うんうん、はい、来ていただければと思います。そうですよね、はい、最初だと本当にわからないことあるかもしれないし、そういうところから、はい、ぜひね、なんか聞いていただけたら、フィールドが近いから、うん、絶対にこれ東京から山に来るって2時間かかっちゃうんで、群馬30分で行けるから、確かに、そう、本当ですよ、本当にフィールドが近いんで、もっとね、うん、せっかくだったら皆さんやっぱり山で遊んでもらいたいなっていうのが正直な気持ちなんです、ね、はい、なるほど、その辺に群馬の魅力がありますので、はい、ぜひ皆さんも、そうなんです、はい、なおかつおしゃれに、みんなでおしゃれにかっこよく、そう、スマートに ね走れれば、さらにね、群馬のトレイルの人たちかっきーなって東京とかね、それからそれで本当にいろんなところから来ていただけると思うんで、はい、もうそういうふうに思って、はい、日々頑張っております。ありがとうございます、はい、本当に開会式でも僕ちょっと触れさせていただいたんですけど、はい、T3 さん の, そのチームのメンバーの皆さんの、はい、なんかファッションがすごいね、うん、そうですね、なんだろう、おしゃれって本当に思って、ありがとうございます。なんでぜひそのあたりも、はい、T3 さん行ってみてね、はい、ぜひよろしくお願いします、はい、店舗の方でお待ちしておりますので、はい、ありがとうございました。すいません、ありがとうございました。すいません、バイバーイ。